さあ始まりました、2回目よろしくお願いします、ね、どうも、じゃああだ名からいきますか。いやいやもういいもういい。何ですか、バカにするから。すごいバカにするの、人の小学校4年生のしおんちゃんがせっかくつけてくれた、それは素敵ですけど、そんなことよりも、うん、もうお金の話、うん、その尺下手すぎますね。ねえ、本当だよ、ね。見てる、前回見てる人、うん、何を喋ってたかったのってなってますから。いやいや、だからね、まああったけど、まあいいじゃん、もう。まあまあもう終わっちゃったんだから。もう終わりです。もう他のテーマもなしです。そう、そういう番組。どうなんか喋りたかったことあったんですか。あったあった。あったのよ。あったけどいいじゃん。ちなみにテーマは何だったんですか。お金を、知り合いにね、はい、お金貸してって言われたら、はい、いくらまでやったら貸せるっていう話。ああ、そういう手。だからそれをすっと言ってたけどね、何を騙されたことあるでしょうから始まっちゃダメですよ。スパッとテーマを言ってもらわないと。うん、緊張してんの。言葉に気をつけてんの。もう前回ね、ちょっと神回の神だったんで。本当ね、ひどいね。はい、それも神じゃ、あの神様の神じゃなくて神会ですよ ね、 ね。いやいやいや、マジでそれ何分ぐらいまで貸せるっていうのはちょっと聞きたかったんだよね。ちなみにいくらなんですか、うん、そう、いやだから人にお貸せって相手に呼んじゃん、これって、うん、相手に呼んじゃん、そりゃ そうでしょ。じゃあじゃあさ、ここの3人のこの10年以上のさ、はいはい、この関係だったらにしようよ、じゃあ。ああ、いいっすよ。C がえらいこっちゃ悩んだ、大変だ、みんな何か悩んでるってことですよね。つってどうしたってなった時に、はい、いやちょっとお金なくて今月やばくって、はい、いくらいくらもう、2、3ヶ月以内に返すんで貸してくださいって言われたら、例えばじゃあ C さんターゲットにしようか。あ、 C さんが悩んでると、貸してくれと。で、一人ずつ個人的にこう相談してて、もしかしたらね、平井君に言う値段とね、俺に言う値段違うかもしれないし、いや、それ言われた値段よりも、あ、じゃあ例えばちょっと100万必要です、うんうんうん、で、その100万の中のいくらを貸せるかとか、うんうん、そう、まあそうだね、そうだね、はい、そういうことだよね、うん、じゃあシータンが100万円どうしても借りなきゃいけない大ピンチだってなった時に相談を受けたと、うん、平井君と俺が、うん、じゃあそのうちのいくら貸すかっていう話に。ああ、もうマジでリアル言っていいですか。うん、僕本当申し訳ないですけど、その10。あ、でも貸してくださる。貸します、貸しますけど、100いきなりは貸せないです。あ、本当。ちょっとやっぱその僕も家庭ありますし、うんうんうん、そうだよね。理由的にまず10は出しますと。で、そっから知り合いにこういう方がおられてちょっと困ってるんでっていう、お金持ってる方に僕が逆に相談するっていう形するかな、うん、また貸しってやつ、また貸しっていうか、そういうわけじゃなくてこっち側でそう紹介して、もちろんそうなったらばですね。でもそれでも一人、まあ、だけど結局貸すってもうあげるみたいなことになりますね、まあ、結局そうだよ、結局そう。もうでも加納さんとのまあ距離感ともありますし、シータンとも、うん、シータン悩んだ、まあだから悩んで相談してくること自体がまずこの子ないからね。まあよっぽどなんだろうなって、その時はちょっともう察するわけです。100貸してください。どうするんですか。貸すか。で、おお、でいくら貸すかですよ。全部かな。おお、こっちで、うん、多分俺の手元に100なくてもいろんな人に借りて貸すかもしれない。ちょっと感動しちゃう。すごいね。だって困ってるんでしょ。100だったんでしょ。100チンとかだったんでしょ。違うんですよ。ええ、違うの。聞いてあげてください。100だと足りないし、うん、うんうん、そう、すいませんか。何本、何本なの。300。うん、いいよ、貸すよ。じゃあよかったな。300でも300じゃ足りないです。足りないの。足りないの。本当は何本だったの。500。なんとか かき集めるよ。500マジでいくんですか。かき集めると思うよ。だけど俺の手元にはまずないから。マジっすか。かき集めてほいって言う。いやでもいいよっつって。1000万。うん、むちゃくちゃ唇震え出したやん。1000万な。むちゃくちゃ震え出した。だからすごいね、うんうん、一旦バイト雑誌見るよね。え、一旦バイト雑誌見るね。1000万って。いや、それ本気で言ってるんですか。いやいや、だから
1000万をかき集めるは多分きついわな。いやいや、まあまあもちろんそれでも100万でもそうですよ。100万でもしっかり貸したり。いや100困った時は100いいよって。じゃあ俺どうすか。いや一緒一緒。俺も一緒すか。仲間じゃん。2億、でかい間違いの数字出てきたんだけど2億はね、あのね、その2億って言ってる顔がムカつく段階でなんすかムカつくって、お前なめんなよって言うと思う。2億は怪しい、2億は調子乗んなよってなると。ぬるかさん逆に、今は聞いたとかじゃなくて自分の本当にリアルに誰かに貸したことはありますか。ないです。あ、全くないです。お金を人に貸すことはない。ないし、貸してとも言われたことないです。あ、もうお金があると思われてないんで。あ、結構言うんで、あ、これぐらいしか稼げてないですっていうのも言うし、あ、もうリアルのね、包み隠さず言うんで、そんな人に貸してとは多分言ってこない人そんな笑い事じゃない。リアルリアル、そう、確かに確かに、それはバックボーンがあるからね、うん、バックボーンなのそれいろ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 ね、大変やったから昔はね貸してってまず言われたことないですけど。本当、でも今実際貸すってなったら、でも貸さない、でも あれば貸します。自分の持ち金があれば。あ、いやでも100は無理だな。20は、20だったら貸すかも。あ、ほんと、借用書書いて。借用書？借用書書くでしょ。書かないです。かそういう、あ、そういう意味ですか、全部。俺めっちゃ書かすよ。それは結果怖かった。それはちゃんとする。いやいやいや、それはちゃんとしとこうって言う。いやだからさっき僕言ったじゃないですか、もうあげるという気持ちでしかもう貸せない額って考えたらリアルに10ぐらいかなと思う、100を200、300を貸すけど、うん、ピッチリ指紋と、うん、欠板。これは急にちょっとこれはちょっと変わってきたな。ちょっとうるってしてたんですよ。うん、そうやで、そう。まあでもお金を貸すということはリアルにちゃんとこう、うん、気持ちだけじゃなくしっかり返さんとあかんよっていうことでね、貸し方はすると思うね。こういう仲間だったらね。ああそういうことですね。うん、そんなにお前のこと知らねえなみたいな人は貸さないけど。まあ、そうね、まあまあ、それでね、いろんな思いした方は世間には多いですからね、うん、お金はね、多いと思う。多いじゃん今詐欺とかいろいろな、うん、うまいじゃんあのニュースでさ、うん、あ、これ時間足りっかな、すげえ巧妙な手口で詐欺をやってって、その詳細をニュースで言うでしょ、はい、真似するやつ出てくるんじゃん、バカじゃねえのと思わない。まあまあでもそういうことはありますから皆さん気をつけてくださいっていうね、うん、そういう防止もあるじゃないですか、うんうんうん、どっちも捉えれますけど、うんと、あ、それでできるんだって思う人いないかな俺。まあまあでもそういう捉え方する方もおられるでしょうけどね、だからそういうセナゴンみたいな考えいたセナゴンみたいな考え方する方がそっち側に走るんでしょうけどね。走んないわいやいやだからふざけんな、その捉え方次第じゃないですか。なんで俺が悪いの。だからなんかやってんだな昔とか思っちゃいますよ、こっちはそんなこと言ったら。騙される方だからね俺、どっちかというと。あ、そうか、騙されたことあるって言ってましたよね、うん、騙される側だと思うよ。これもそういう攻めたとんがってますから。え、今まで何どんぐらい行かれたことあるんですか。うん、うん、何が変えるんですか。何が変えるぐらい行かれたことある。それは変えるわな。ちょっとごめん、2億貸してくれんか。バカ、騙されたって言ってるぞじゃないんすよ。もうないよ。いやでも気をつけた方がいいですよ、本当お金に関してはね。なんかしんどかったよ。はい、しんどかったよ。そりゃそうでしょう。でもちゃんとこうやって笑えるぐらいになったからですね。大変よくないよ。なんかあのまあ経験者が語るじゃないけどね、あのすっげえ身近にいる。おー、すっげえ身近。ちょっと怖い。あの、ね、怖い一言。いやー、お前だけはっていう感じの、あの
あったじゃない海外でもね。